ボールを奪われました。ボールが入った。さあここはかわした、浅田のシュート、4点目。藤枝、後半の32分。まあそして大石監督はサムズアップ、笑顔の浅田です。前節は出場停止でした、まあ、ここで枝本がアシストということになります。かわして冷静に最後は押し込んだ形。